日本北海道小樽市おしょろおしょろは、北海道小樽市の地名、一丁目から三丁目まである。小樽市西部、日本海に突き出したおしょろ半島とその気分に位置する。半島部の集落は、現在では、小樽市街や小樽市東部の住宅街とは異なった、のどかな漁村の風貌を見せている。海岸線は、ニセコシャコタン小樽海国定公園に指定されており、 継承地が連なっている。また、山側のフルーツ街道沿いは、ブドウりんごなどが栽培されており、与一町、二木町と合わせて、北海道の主要な産地となっている。東は桃内、西は乱島に接する。古くは、尻ベシ国を諸領軍として、二神領で栄えた。江戸時代後期に生まれた北海道民謡、江差を言い訳にも、と、地名が歌い込まれている。 明治初期には、おしょろ村となり、1879年には、古町役場が置かれた。1906年おしょろ村、塩屋村、桃内村、乱闘村が合併し、新たに、塩屋村が置かれその一部となった。1958年塩屋村が、小樽市に合併しその一部となった。長く二神漁で栄えたが、昭和30年以降、二神水揚げ量が激減し、 それにつれて過疎化が進んだ。アイヌ語のおしょろこに由来する。ありがとうございます。